まあ、テロっていうところも間違いなんですが、準備罪っていうのも間違いです。準備罪と共謀罪は違います。共謀罪っていうのは犯罪を合意した時に成立する。そして準備罪とか予備罪っていうのはそれが実現する具体的な危険性を帯びる行為が行われた時に予備罪になるんですね。例えば殺人予備罪っていうのは凶器を準備した段階で成立すると言われています。しかし今回の準備のためにする行為っていうのはそれよりうんと前でいいんです。2人で相談したけど3人目にメールを送ったとかですね、何かその買うためにまずお金を下ろしに、ATM に出かけたとかですね、何でもいいんですよ。その合意がされたことそのものを立証するような何かの出来事があればいい。しかもそれも犯罪の構成要件ではないんです。いわゆる処罰条件というふうに呼ばれているものでですね、これは、犯罪の要件にしたというふうに言ってますけど、これは、起訴状にも書かれない、むしろ冒頭陳述書の方にしか出てこないようなそういうものとして、準備というものをつけた。したがってテロ等準備罪というそのネーミングそのものが嘘だということになるわけなんです。このようにですね、この、共謀罪に関してはあまりにも嘘が多い、あまりにも嘘が多い。で今最後の嘘を言いますとですね、今自民党と公明党との間でですね、修正協議が行われていて、重大な犯罪をですね、676懲役、長期4年以上の刑の犯罪があるんですが、それを半分ぐらいまで減らすんだと、まあ、そういうことが行われて大幅な修正がされるなんてそういうことが言われてますが、これもですね、とんでもない嘘なんですよ。というのはこれはですね、2006年の段階で政府、当時与党ですね、与党の第3次修正案で300になってたんです。それをまた600にして、またそこからなんかやってみせてるって、これ茶番じゃないでしょうか。今やってるね、自公の協議っていうのは完全な茶番なんですよ、これ。で実はその後2007年の自民党の小委員会案では140まで減らしたのができてたんですよ。一旦140になったものを676に戻して、少し最初50減らしましたとか言ってですね、今度は300減らしました。でまだその2007年の段階に行き着いてないんですよ。これが茶番でなくて何でしょうか。本当にひどい。もうでしかもこの茶番の実態をですね、マスメディアがたくさん今日来ていただいているので文句言っていけないんですけれども、マスメディアがちゃんと正確に報じてくれない。ぜひ私生出演させていただいてですね、検閲なしの状態で今のようなことを話させていただきたいなというふうに思っております。そういうことでですね、とにかく今日もっと詳しい話を2時から4時まで、もともと衆議院の第二議員会館と言ってましたが、今日はこんなたくさん人が来ていて、このうちほとんどの人が来てくださるんじゃないかというので期待していますが、参議院の報道を埋め尽くしてですね、我々の共謀罪に反対するという声を、国会にはっきり伝えていく、そういう場にするために、私だけではなくて、民主党の議員で共謀罪と果敢に戦って、その後法務大臣になったところになんとか共謀罪を作らないで条約を批准しようということで最後まで頑張ってくれた平岡秀夫さん、元法務大臣の平岡秀夫さんも、駆けつけてくれてきちんとした、報告をしてくださる予定になっています。そういう非常に有意義な中身の、院内集会にしていきたいと思いますので、お時間のない方は仕方ありませんが、お時間のある方はぜひともですね、参議院の行動、そこですね、参議院の行動で、2時から4時までやりますので、ぜひご参加をよろしくお願いいたします。どうもご清聴ありがとうございました。海田さん、ありがとうございました。2時から参議院の行動です。ぜひお集まりください、お願いします。それでは最後です、行動提起を、共同センターから米山さん、お願いします。国会開会日行動にご参加の皆さん、本当に寒い中、今日は600人を超える方々にお集まりいただきました。本当にご苦労様です。この皆さんの熱気を、安倍政治の暴走は許さない、安倍政治を退陣へと、この行動のエネルギーに変えていきましょう。そして国会内外で奮闘する決意をまず皆さんと共に固め合いたいと思います。行動提起は先ほど主催者の挨拶とも重なりますので、手短に行いたいと思います。
市民と野党の共闘をさらに強めることこそ安倍政治を終わらせる道です。この市民と野党の共闘をさらに進めていきましょう。そして憲法、戦争法、沖縄、社会保障、労働などそれぞれの切実な要求で国会要請や宣伝を広げ、戦争する国ではなく暮らし雇用を守れ、みんなのために税金使え、安倍政治許せない、この声を広げていきましょう。国会に署名を積み上げていきましょう。消防隊につきましては、先ほどもありましたように午後2時から参議院で院内集会が行われます。こういう一つ一つの取り組みを力に、消防隊国会に出させない取り組みを急いで強めていきましょう。総掛かり行動実行委員会は戦争法を廃止、南スーダンからの撤退を掲げ、今後も19日行動を重ねていきます。2月19日には戦争法を廃止とともに貧困格差を焦点にした集会となります。周りの方々にも広げながら、こうした一つ一つの取り組みを成功させていきましょう。今年は憲法施行70年の年、世界に誇る日本国憲法を絶対に変えさせてはなりません。命と暮らし、民主主義をないがしろにする安倍政権を、市民と野党の共闘、みんなの力で一日も早く退陣に追い込みましょう。その取り組みを全国で巻き起こしていく、そういう決意を確認し合い、行動提起とさせていただきます。共に頑張りましょう。どうもありがとうございました。本日600人ということでした。そのみんながお疲れ様です。それでは最後にコールを行って、頑張ろうの決意を、固め合いたいと思います。それでは山本さん、お願いします。建設反対、高いのヘリパッド建設反対、辺野
この海に基地はいらない。辺野古の海に基地はいらない。未来を壊すな、命を壊すな。武器の輸出を今すぐやめろ。軍学共同推進やめろ。軍学共同推進やめろ。未来を壊すな。命を壊すな。戦争したがる総理はいらない。戦争法は今すぐ廃止。南スーダン派兵反対。今すぐ撤退。駆けつけ警護絶対反対。戦争法の発動止めよう。みんなの力で発動止めよう。戦争法は今すぐ廃止。廃止。この後2時から行動で、参議院の行動で共謀罪反対の院内集会があります。本日の集会の参加者は600人でした。普通じゃない600人にされないよう、普通じゃない政府を倒してまいります。